エネルギーナビゲーター大畑晴美がお送りする今週のオラクルカードリーディング、今日は2月の1日から7日までの1週間のオラクルカードリーディングをお届けします。はい、皆さんこんにちは、大畑晴美です。いよいよ今日は1月30日なんですけれども、2020年1月始まってあと2日で今年も終わりですね。私はちょっと明日からまた2日間、またいろんなお勉強をするためにですね、東京の方に行ってですね、その講座に参加するために今回の出張をちょっと伸ばしました。で、3日にアメリカの方に帰ります。本当にクリスタルボールもレベル3まで行ったし、会員制のビジネス講座も終わったし、次はですね、もうちょっと、自分の基盤をしっかりさせるためにですね、今までは全部自分一人でやってきたんですけれども、もうちょっと、オンラインのビジネスの、お勉強を日本でいろんな先生方に紹介していただいたので勉強していきたいなと思っているんですが、2月からはまたしばらくはアメリカで、いろいろと、次のステップのための準備をしていこうと思っています。そして4月にはですね、今度はオパの主催のザイオンでものすごく大きなワークショップがあるので、そこでまたマーリー先生の授業を受けようと思ってるんですが、本当にこの間の、水瓶の新月の後、今ちょうど、火星と金星がいろんな角度を取ったりとかですね、海王星と絡んできたので、本当に面白いっていうか、悲しい事象も起こってますけれども、本当に今大きく変化していく時なんだろうなというのを感じます。それで、今日が日本からの、臨時のこうオラクルカードの最後なんですけれども、2月1日からなんですよね。で、2月1日明けるとすぐ2日からですね、クォータームーンといってですね、この間 の水瓶座の新月から月がちょうど90度になってきます。で、月のそのフェーズですね、上限の月、満月、下限の月、新月ですかね。そしてその間に少しずつ三日月とか入れていくんですけれども、だいたい8フェーズぐらいあるんですが、その辺は、コンシャスネスアストロジーの初級コースで月のことは詳しく学んでいます。で、このちょうどね、新月で撒いた種が具体的にアクションを起こしていくのがこの、なんですかね、ファーストクォーターと言われている最初の4分の1、つまり360度の4分の1は90度ですね。最初のスクエアを取る時なんですね。で、皆さんに今本当大好評なんですけど、で、私も自分で使ってみて本当にいいので、ミラクル会員の皆さんは本当にたくさんの皆さん買ってくださってるんですね。なぜかというと、NG ナビのフルバージョンではこのカレンダーをかなり使ってですね、皆さん解説してますから。で、まあ、一般の方もですね、本当に多少あるんですけど、まだまだ、フル活用ぜひしてくださいね。で、そこに書いてあるんですけど、2日からですね、ファーストクォーターになったところで水星のシャドウフェーズに入ってきます。で、7月7日、8日、次の日曜日になるんですけど、そこからですね、金星も今魚座にいてですね、ずっと海王星とか絡んだりいろいろしてたんですけど、いよいよ、8日、この週、来週が抜けてその次の週からお羊座に入っていくので、そういったエネルギーを象徴しているような、カードが今週も出ていますよ。ちょっとお友達が今犬の散歩に行ったので大急ぎで動画を撮って、このあと今日はやっとですね、お友達と前から行こう行こうと言ってた江戸前寿司に今日は、行きますはい。で、今週もこの、デニス・リンさんのセイクレッド・デスティニー・オラクルとですね、もう一つは、私の本当に思い出深い、シェリル・リーさんの、リターン・オブ・スピリットで最後に3枚引きをしたいと思います。今週は、割とですね、逆位置も出てるんですけど、やっぱり今まで繰り返してきてるメッセージがこんなに何枚もあるカードなんですけど、このデニス兄さんのカード何枚あるのかな、何枚あるのかちょっと分かんないんですけど、何枚って書いてないな、でも44枚以上あるんですよね。なのに同じようなカードが出てくるので、やっぱりこういうメッセージだと思うんですけど、スピリチュアルレベルはね、最初のカードがサクセスというカードが出てるんですね。見えます？ちょっとここに黒いジャゴアみたいなのがいて、こっちの方にこう明るい夜明けのような、ここになんか
月食の日食のじゃないです月食のフルムーン の, あの月みたいなのが見えますね。で面白いのはね、このスピリチュアルレベル全部 S のから始まる単語出てくるんですね。で、あのヌメロロジー、非数学も今年ぐらいからですね、まあ、何かワークショップでオンラインで皆さんに少しずつ、紹介していきたいな、もうちょっと詳しく紹介していきたいなと思ってますけれども、あのアルファベット一つ一つにまた数字がついてるんですね。で S っていうのは確か 1だったような気がするんですね。で、なんか象徴的だなと思うんですけど、このサクセスのカード、これが出てるってことはやっぱりね、スピリチュアルレベルではもう本当にスピリチュアルの上でのサクセスですよね。トロピカルジャングルですからね、これね、ジャングルのこう熱帯の全てが整っている魚座の世界そのものの象徴なんですけど、これ動物もいてね、これが来るときっていうのは、もうすぐですね、あなたのライフをこう拡大してくれるサクセスが待ってますよと。だからまずはそれを受け入れる準備をしなさいと、ね、受け入れて、そしてこのサクセスをしっかりと、喜んで受け取る、ことをちゃんとレディになってきなさいと。だからそれはもしかしたらそれがすぐやってくるかもしれませんよっていうカードなんですね。だから多分ですね、やっぱり本当にこの間の1月の13日から全く新しいキャンバスの上に今までとは違った自分の基盤を作り上げていく、そういうメッセージがこの土星と冥王星が新しいフェーズになって、それもヤギ座というところで、ヤギ座で冥王星と土星がコンジャンクション合になって新しいフェーズになるのは前は500年間なかったことなんですね。でなおかつ今年は木星もそれがヤギ座というところで木星と冥王星の、コンジャンクションが3回起こってきます。でその辺は有料の、エネルギーナビ、特別エネルギーナビで詳しく解説してますから、まだご覧になっていただきたい方はご覧いただいたらいいんですけど、そういう木星まで絡んでくるのは700何年なかったんですね。だから今本当にそういった意味でもっともっといろんなサイクルが絡んでるんですけど、例えば歳差運動といってですね、地球の地軸が少し傾いてるんです、23度ぐらい。それで、そのためにですね、毎年毎年、昼と夜の長さが同じになる春分点、太陽が昼と夜が長さが同じになるところの位置がですね、少しずつずれていくんですね。で、2000年ぐらい前はそこが、お羊座のゼロだったんですけど、今までずっと魚座の何度ってずれてきて、もうちょっとしたらそれが水瓶座のゼロ度に入っていくので、それが水瓶座の時代と言われているものなんですよっていうようなことも、有料ウェブナーの第3回のウェブナーで言ったかな、多分その辺ですね。その辺で、その水瓶座の時代の夜明けというような、タイトルで、水瓶座の時代というのはどういうことなのかっていうようなことを話しています。だから本当に今、その本当に この今年の後ぐらいですよね。今年の後にこれから水瓶座が大きくいろんな星が入ってきて、本当に水瓶座の時代の夜明けが来るなということもあるんですけど、それと同時に歳差運動を見ていくときは、もっと大きな視点でいくと2万4000年ぐらいの大きなサイクルで、北極星の位置も少しずつずれるんですよ。で、2万4000年の半分の1万2000年ごとにまた大きなイベントがあって、今から1万2000年ぐらいっていうのは氷河期が終わる頃なんですね。だからそのサイクルから言っても今の時期というのは本当に大きなサイクルなんです。だからもうアストロジーというのはいろんな星の運行のサイクルのがいろいろ重なってですね、今この瞬間この2020年というのは本当にまたとない、とにかく今私たちが地球上で生きている人類にとって、今生きている人はもう一生に一度のチャンスです、こんなチャンスは。だからぜひ皆さんアストロジー勉強してくださいと言ってですね、私頑張ってきたんですね、4年間で。今このなんていうんですか、この中級コース行ってますので、ぜひ一人でも多くの皆さんにこの大きなエネルギーをね、学んでいただきたい。入門コースを学ぶだけでも本当に変わってきますから、一人でも多くの方に入門コースを取っていただきたいなと思ってます。で、話がちょっとずれましたが、そういう意味でね、今本当にこれから大きく変わっていけるレベルになってきてます、スピリチュアルレベルでも。でもその後にスティルネスというのと、
ね、このツンドラで静けさですよね、じっとしてる、そしてスタンドスティルと、ここもじっとしてると、ずっと繰り返してるんですよね、このスタンドスティルがね、スティルネスとか。だから何度今言いますけど、新しいブランドニューのキャンバスに行って、もう今は本当に水瓶座の新月で実際に行動を起こしていく時なんですね。だけれども確実に、しっかりと見極めてですね、行くことが大事なようです。で、何かですね、このスティルのやつが出てきているとき、やっぱり内側にこもって、もう一度自分のどんなところがまだちょっと不安になっているのかとか、そういうことを見つめていくことがすごく大事みたい。そういうことを通してですね、サクセスは必ず来るんですよ。だからまだなんか、はるみさんもいつも言ってるし、すごい時なんだから何かしなきゃ、でも何していいか分からないと焦ってはいけないんですね。もう本当に毎日毎日を淡々と、でも自分らしく生きると決めてね、一つ一つ今までの習慣ではない習慣を作り上げる時なんで、ぜひですね、ミラクル会員の皆さんは気候体操の入門もお伝えしましたから、それをまあベースにね、これからはちょっと少し基本的にやってみたりとか、呼吸法なんかも皆さんにお教えしましたよね。動画でも今までも無料でも教えてますから、そんなのをちょっとやるとか、体を動かすとか、今までの食生活を少し変えていくとか、そういう何か小さなことをですね、コツコツと始めていくことで、必ずね、自分が、こんな人生を歩んでみたいというような方向に導かれていきます。今本当に可用性がこれだけ強いというのは理由があるんです。可用性が165年ぶりに魚座に戻ってきて、今16度17度その辺にいますよね。で、今魚座はとても強いんですよ。今水瓶座の太陽いますけど、2月の終わりの方からは今度は魚座に入ってくるし、で、そういった意味でね、今金星も魚座にいますから、今週はその魚座の導きに合わせて、今できることを思いっきりワクワクしながらやってみることで、具現化レベルのところはニュービギニングが出てます。だからやっぱり本当に新しい時です。だからこのカードが来たら、もう夜明けのようなカードですね。ちょっと星も見えてるけど、本当に新しいことをスタートしていく。毎日の生活の中では何か新しいことを取り入れていくことが絶対大事です。ただスピリチュアルレベルでは、何かまだちょっとですね、信頼しきれてないとか、ちょっと不安とかっていうところは、何かですね、もう一度ちょっと内側を見ていく、もう一度何か、なんかちょっと自分でしっくりこないなというところをよく見つめて、そこの橋をもう一回かけ直すとか、メンディングをするとかいうようなことも必要なようですね。でも確実に今すべての星が順行に戻って入ってなってますから、今は躊躇しないで、とにかくもうエンジンスタートは回してですね、アイドリングだけではなくて、そろそろでもいいから、必ず何か毎日新しいことを一つ一つ、一歩ずつ確実に進めていく時なんだと思います。で、今週終わると、8日から、金星がおひつ座に入っていくんですけど、9日は水星のシャドウフェーズに入って、ファーストクォーターですから、やっぱり今週の取り組みはすごく大事です。今週やっぱりこの新月で巻いた種をしっかりとやっていくには、どんなことかなというようなことを少し考えたり感じたりしながら、できることを、一つ一つ何か新しいものを始めていく、具現化するレベルはね、それがすごく大事です。そうすることで、感情レベルなんですけど、またワンダーが出てるんですね。先週も出てましたよね、これね。ワンダーズというのはこのデッキの最後のカードなんですけど、何かこのワンダーズというのは、ワンダーランドのワンダーなんですね。だから不思議の国じゃないけど、導かれてるよっていうメッセージです、これ。で、このカードが来てるってことは、もうね、本当にもうちょっとあと角を曲がったら、なんかね、エキサイティングな可能性があるものがですね、あなたを待ってますよと。サクセスもそうだけど、本当にそうなんですよ。だから夢を大きく持ちなさいってずっと言ってますよね。今週ももうちょっとその夢を膨らませましょう、ね、で、その中で確実に自分ができるところはコミットして、どういうふうにやっていいか分からないけど、自分のハートが導く方、こんな生活、こんな人生を送ってみたいっていうことに、そうやって生きようと。具体的に何をできるかはまだ分からなくても、そこから始めることが大事です。それは私が実際失業した時に、もうちょっと、不安から生きるのはやめようと。で、本当にやりたかったのは YouTube で情報を発信したいと思ってですね、
それどうやってそでお金をそれで稼いで生活が成り立たるのかは全く分からなかったんですけど、もう思いっきりリスクを取って前に進んでいったら、おかげで今があるんですね。だから多分そういったこととすごくダブります。それで、これがまあ逆言っちゃったんですけど、もう一つ引くとですね、テイキングリスクが出てるんですよ。感情レベル。だから感情レベルなんですごくどっちかな、不安があるんだと思うんですね。こんな、そうは、はるみさん言っても、はるみさんだからできたのよ、なんていう思う人もいるかもしれません。いや、私に言わせれば、私でもできたんだから皆さんにできますよ、と思います。うん。私はたまたま本当にアストロジーが好きで、アストロジーだけじゃなくて、やっぱりエネルギーのことが大好きで、ずっとやってきて、やってきたんですけど、で、このカードが来るときはもう、特に感情レベルで不安を、テイクリスクということは不安があることを抑えつけることじゃないんです。不安だけどそれも認めた上で、でももっと大きな流れでは必ず宇宙が導くんだ、私たちにはちゃんとガイドがついてるんだ、応援してくれる人たちっていうか存在がいるんだっていうことを信じていく、でリスクを取るタイミングでしょうね。感情レベルで、ではそういったことをすることがすごく大事みたいです。だからここスピリチュアルレベルなんで、やっぱりスピリチュアルレベルでしっかりと自分の中のアライメントができてるかどうか、だから瞑想するのすごく大切だと思います。瞑想しながら宇宙に祈ってみてください。私はこういうことをやりたいんですけど、何か私が今気づかなければいけないことがあったら教えてください。私毎日そうやって祈りました。今でも祈ってます。毎日毎日朝起きたら、今日も朝起きれて幸せです、ありがとうって、で今日も一日、本当に自分らしく生きて、みんなのために何か自分ができることが思いっきりできるようにって感謝をしておきます、うん、そういうのは、本当に失業した時に、それを始めて、失業にしても何にしてもずっとそれを続けてきてるんですけど、何か小さな新しい習慣を作っていける時です。そしてもうやめようと思ってたような悪習慣は思い切ってリリースする、それが大事で、これリリース出てるんですね、感情レベルで。あ、心配してる自分がいたらそれを受け入れて受容して、そして今までは心配だったね、でも外側の基準に言われた通りしてももううまくいかない時代が来てますね。冥王星がヤギ座に入って、根こそぎ今までの外側の基準は基盤も私たちの内側のこうあるべきだったみたいなものを全部崩してます。だからじゃあ何をよりどころに自分は生きていったらいいかって言ったら、自分のハートの声が羅針盤なんですよ皆さん。だから絶対に自分を信じること、絶対に自分は導かれてるって本当に信じて、信じるんじゃなくて信頼して、うん、もうそれを自分は知ってるんだっていうことを思い出してください。そうするとですね、マインドレベルはすごいんですよ。1枚見てください。まずこれ、プレジャーが出てきたんですね。なんか喜びという意味ですよ、プレジャー、楽しみとか。綺麗なカードですよね。なんか鹿さんがいて、ここにこう階段が登ってて、でこっちの方にお月様とか星がいてね、ゲートウェイがあるでしょ。何かマインドレベルではすっきりとですね、もう納得できるっていうような感じのエネルギーなんですよね。で本当水瓶座らしいですねこれね。感情レベルでそういうリスクを取って手放しワークとか、やっていくと、なんかですね、ひしひしと感情だけじゃなくて頭の中でもなんか喜びがこみ上げてくるというかね、うん、とにかく自分のライフを思いっきり楽しもうというふうにすることが大事なような気がします。だからなんか自分の感覚を大切にして、今日は私これからお寿司屋さんに行くんですけど、みんな友達とね、ずっと行こう行こうって言ってて行けなかったので、そういったことを少し楽しむ、ああこの香りいいなとか、今日も今すごく夕焼けが綺麗なんですね、今日は本当に素晴らしい天洗濯日和でお洗濯物もきれいに乾いて、おとといは寒かったですよね、うん、ね、そういう中でね、この太陽の今日みたいにあったかい日がいると嬉しいなと思うしね、そういったことを思いっきり満喫するとですね、頭の中の思考もですね、なんか喜びに満ちたような思考になってくると思います、ね。それで、もう一つがフリーダムが出てるんですね。きれいなカードでしょ、鳥さんが飛んでますよね、思いっきり。でこれマインドレベルなんで、本当にマインドでもですね、自分をこうフリーにしていける。だから
新しいビギニングで何かをしていくんですけれども、このマインドレベルのこのフリーダムの、サブタイトルはクリフスワローといってですね、なんかあの絶壁のクリフのところにね、絶壁のところによくたくさんツバメがいますよね。ツバメの巣を作ってそれがたくさんいてるんですね。でこのカードが出ているってことは、まずなんていうかな、もう躊躇しないでどんどん自分を表現してきなさいってカードなんですよ、ね。とにかくこうじゃなきゃいけないとかそういうこと心配を全部解き放ってですね、あなたのスピリット精神心が舞い上がっていくようにしてきなさいと。でとにかく大切なことは今はチョイスをするときなんです。選んでください。どんなことを選びますか。あなたの自由をもっともっと増やすような、そういったものを何か迷ったら選択しましょう、ね。何かにこう縛り付けられるような選択をしないことです、ね。もう笑ってダンスをして本当にこう冒険をしてですね、で何か予期できるようなことを超えていくようなちょっと冒険をしていく、そんな行動をちょっと取ってみるのすごく大事です。ここでもリスクを取りなさいって言いましたよね。でもだからといって無防備にですね、もう何でもいいからやっちゃえというのではないんですよね。だからそこがすごく大事なんですけど、そういうことを今本当にしていける時なので、ちょっと確かにコロナウイルスとかいろんなことを周り見ると不安になるでしょうけれども、これも何か大きなこう意味があってのことなので、皆さん私たちは、外側を向けると不安がいっぱいあるけど、常に内側、宇宙とつながってる自分のハートの声を聞いて自分らしく生きようと今は決めて、そして一つ一つ今日は何を食べるかなも本当にワクワクしながら一つ選んでいくような生き方をぜひしてみてください、ね。そうすることで結論のカード3つ、一つはトゥルースです。これもずっと出てるでしょ。自分の真実に忠実に生きることです、ね。宇宙の真実は一つなんですよね。それが 100% 分からなくても必ず私たちを導いてくれてるんだということを信じていくということ、すごく大事な気がしますね。そしてもう一つすごいカードがポテンシャルが出てるんです。ちょっと暗いんですけど見えるかな、ね。こう銀河の中でなんか山があるんですけど、この中で可能性というカードです。ポテンシャル、Pとかパワーとかポテンシャルとかポジティブとか P という音がやっぱり大事ですよね。この辺もノメロロジーで絶対近いうちに、皆さんに教えて差し上げたいなと思ってるんですけど、もうこのカードを切るってことは私たちの中に本当にたくさんのポテンシャル可能性を見出していける時が来ています。今ずっとお話ししたようなことを今週取り組むことで、今海王星に金星がいるので本当にバウンダリーを超えて大きなイマジネーションをこう広げていける時です。で金星というのは自分の自己価値とも関係があるし、ファイナンスとも関係があります。で、来週になってくると、この週が終わってね、8日になってくると金星が牡牛座に入っていくことでどんどんまたアクションを起こせる時です。そして2月の9日過ぎて逆行フェーズに入っていきますけど、まだ水星はね、もう本当に水星が逆行していくのは3週目からですから、まだまだ、いろんなことをやっていくのにとても大事な時なので、満月の手前から水星逆行していきますから、今週はそういう意味で本当に、エネルギーがシフトしていくとても大切な1週間になると思います、ね。月も変わりますよね。だから2020年が4でベースを作るとこでしょ。1月は5でしたけど、NG ナビのフルバージョンでは詳しく解説してますね。2月になってくると6になるんですね。だから6は安定してきちっと愛で生きるという生きるエネルギーなんですけど、6を低い波動で使うと恐れで生きるとデビルになりますから、だからやっぱりいろんないらないものはどんどんリリースすることすごく大事だと思います。そしてシンプリシティが最後のこれ出てきています。綺麗なシンプルな白い羽が空の中待ってますけど、本当に小さな断捨離でいいから一つ一つ手放してシンプルに本当に自分のワクワクを選んでいくような、そういう生き方をすることで何か宇宙レベルでの大きなサイクルに気がついてですね、今までのなんかマインドだけでこうじゃなきゃいけないっていう左脳だけではない、左脳も右脳もしっかり使っていくんですけど、そういったバランスを取っていける時だと思います。今は火曜星の中に金星も入ってきて、これから太陽なんかも魚座が入ってくるんですけど、本当に左脳と右脳のバランスをうまく使ってですね、やっていかれることがすごく大事な
時だと思います。デッキの裏は、またトラストが出てきてます。だから宇宙を信じて信頼して、ね、で自分を信頼しましょう、ね、自分のハートの声はもう 100% 信頼していいと思いますよ。ハートの声をしっかりと聞けないときは、なんか恐れを感じたりするとハートの声が聞けなくなりますから、ぜひぜひ、頭を使いすぎるとどうしても不安になってきますから、何度も言うけど、そうすると呼吸法とか気功体操とかして体を少しリラックスさせてみると、で深呼吸をしたりとかするとですね、なんかすっきりして恐れを手放していけていくというかね、体と心ってものすごくつながってますから。でやっぱりクリスタルボールすごいんですよね。だからもうクリスタルボールにお願いしてるので、今年は何かクリスタルボールで皆さんと一緒に何か触れ合える機会を、やっとトレーニング終わったのでね、これからあとは自分でアメリカに帰っていろいろトレーニングを自分でしてですね、練習をして何かそういった、ことができたらいいなと思ってます。はい、それでは3枚引きしましょう。はい、ちょっと皆さん、ハートに手を当てて A と B と C のカードを1枚選んでみてください。はい、それでは引きます。はい、A のカードです。はい、B のカード。はい、C のカードです。はい、それでは引いてみましょう。今日は、私もお足でしたね。じゃあ A からいきます。A はフェアリーマジック出てます。だからこれね、妖精さんが遊びましょうって言ってるカードなんですよね。だから今週はここマインドレベルもプレジャーだ、フリーダムで出てるでしょ。本当に思いっきり楽しむことが大事です。でちょっと気候も日本は暖かくなってきてるし、私はもうアメリカに帰るので早く海に行きたいですね。アメリカは25度とか24度になってるんで、ハイはね、こう一番暖かい日はね、すごく恋しいですね。一昨日はすごい寒かったから本当恋しかったですけど、昨日美容院って髪切ってもらって、その美容院さんのところにはなんかアメリカの西海岸だと思うんですけど、なんかヤシの木とか海岸のところで男の人が歌ってるビデオが流れてて、ああ懐かしいなと思っちゃったんですけど、うん、そんな感じでちょっとワクワクして楽しんだ方がいいです、本当に、うん、で、B のカードはコミットメントですよ。コミットメントはコミットすること、確保すること、ギュッとここにね結んで、ここになんか七色の綺麗なカードでしょ。だからやります、私がやらなきゃいけないこと全部何でもきちっとやりますから、どうか道を見せてくださいというふうに私は失業した時に祈ってやったんですね、うん、それすごい覚悟を決めて一歩一歩前に進むしかないですよね。楽しんでね、うん、もうリスク取っていきましょう。さあ C なんだろ う、 もうワクワクなんでしょうね。パッ、あ、C はテイクフライトが出たよ。みんなすごいね。ほら飛び立っていいんだよ。 C はもうあなた飛び立っていいですよと、蝶々が飛び立ってるでしょ。でこれね、フラクタルってカードなんで、このフラクタルっていうのは大きな、形の中に掃除で全部小さいものが入ってるんですね。でこれよく見ると、これ本当にいいカード、大好きなカードですけど、 ここにもちっちゃい蝶々がいっぱいいるんですね。でこの大きな蝶々に全部つながってるでしょ。だから皆さんが飛び立つと、私もこれ引いたから、私が飛び立つと私につながってるみんなも一緒に飛び立つんですよ、ね、皆さんが飛び立つと皆さんの家族もみんなも周りの人もこうつながってる人を飛び立っていって、そしてこの蝶々のがここなんか、なんていうんですかね、口みたいなところからまたここにお花があって、ね、このお花って宇宙のアバンダンスっていうか、そこからたくさん のエネルギーもらってるんですよね。でそこに向けてパーって綺麗なカードでしょ。こうかな、こうかな、こうこうね。はい、C のカードを選んだ方はもう躊躇しないで前に行きましょう。もう You are ready to fly です。で、自分の内側のスピリチュアルのところはしっかりと、何かちょっとでも何か、うん、なんかしっくりこないっていう時はしっかりと瞑想して、宇宙に聞くことです、ハートに聞くことです。これ何か私が気づかなきゃいけないことがあったら教えてください。そう祈って何かオラクルカードとか引くのもいいかなと思います。でも本当に今週はね、2月になるし、新月の後でアクションを起こしていく、ちょっと手前でワクワクしながら、サクセス必ず来ますよ皆さん。それは皆さんが何をサクセスとするかです。
皆さんのハートの声に従って導きに合わせていったら本当にそういったサクセスが来るでしょうけど、何か外側の基準の中に合わせて自分をそこに合わせよう合わせようとするとですね、自分軸から外れていくと何かいろんなイライラが来たりとか、自己にも合いやすいです。火星が海王星と今スクエアを取ってますから、そういう意味で、思いがけないようなことも起こりやすいですから、で金星ともスクエア取ってましたからね、お金のこととか人間関係とかで突然何かブレイクアップしたりとかっていうようなことも あったようなエネルギーなので、今週はそれを後を引かずに、そういったことが起こったとしても何か大きな枠組みから見たら必要なことなんだぐらいでですね、しっかりとここリリースは感情ワークをすることでね、もうマインドレベルはかなり自由になっていけるようなエネルギーですから、水瓶座の太陽ですからね、もう本当に高い視点で、大きく、自分をアップグレードして、なんていうの、空高く飛んでいくときですよ皆さん。はい、じゃあ今日はこれで終わりにします。次回はアメリカから皆さんに配信しますね。 Thank you so much and so much love。 あ、それから最後、ミラクル会員今日まで受け付けてますからね。で、もしご要望があれば明日まで、受け付けますから、1日じゃエクステンションします。1月いっぱいまでしますから、1人でも多くの皆さんに入ってもらいたいと思います。それから中級コースも明日までが特割価格、優待価格の締め切りです。ミラクル会員の皆さんは例えば手続きがちょっと遅れそうっていうんで申し込むだけしておいたら受け付けます。お金のお支払いは 2,3 日は待てますから、一人でも多くの皆さんにお仲間になってほしいと思います。はい、それじゃあ最後に Thank you so much and so much love.